マナちゃんご馳走を食べる。じいじにお芋さんもらいました。いい。何でも食べますよ。うちの子何でも食べます。それ一口が大きい。もうちょいあれして。かわいいんだ。かわいいなんだ。あら、いいじゃん、いいじゃん。じゃあ、いいじゃんがいいね。かわいい。